皆さんようこそ、東方ゆっくりスクールへ、研究部部長のゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今回は白霊レ夢ムのバランス崩壊能力と武器について解説しますよ。白霊レ夢ムは言わずと知れた東方の主人公なのに、制作者ズンさん曰く一番ラスボスっぽい人物と言っている非常に特殊なキャラだから気になるぜ。そう、そんなレ夢ムの針や隠された能力、神下ろし能力など裏設定が盛りだくさんなので楽しみにしててください。もし面白そうだと思ったらこの研究部に入部してくださいね。また、高評価だけでも押してくれるとモチベーションにつながるのでお願いするぜ。それでは、早速授業スタートです。それでは東方プロジェクトの主人公にして数々の妖怪、神々、仙人を退治してきた白霊レ夢ムについて解説しますね。合ってるけど最初の紹介物騒すぎでしょ。彼女は妖怪退治を主に行っていますが、本業は巫女さん、白霊の巫女としての仕事はざっくり言うと、白霊大結界を管理し幻想郷を見守っているものです。この白霊大結界が内からでも外からでも破壊されれば、幻想郷は無事では済まないからかなり重要な役割を持っていますね。なので実質幻想郷を牛耳っているのはこの白霊レ夢ムです。ほんまにレ夢ムに任せてええんか？ちなみに、彼女はそれを自覚しているのかは分かっていません。そして彼女の特徴は黒髪に大きな赤いリボン、顔の両脇に髪を一層まとめて赤い髪飾りをつけています。髪の長さは作品によってまちまちですが、後の作品になるほど長くなっているように感じますよ。そういえば、高魔鏡は肩に当たるぐらいだったのに、現在はかぐや並みに長いよな。いやそこまで伸びきってない。そしてこの巫女衣装は袖が分離した、脇が露出する特徴的なデザインをしていて、そのためファンからは脇巫女という愛称で呼ばれていますよ。ちなみにレイさんの脇はフレアフレグランスの香りがするようです。柔軟剤の香りがするだと？またサラシを巻いていて、栄夜賞の立ち絵など、袖口から稀にサラシが見えることがありますね。二次創作でもよくこのサラシを晒していますよ。そこでうまいこと言わんでいいねん。ちなみにレ夢ムの服などは共に森近凛之介の手によるものですが、服の衣装が凛之介とレ夢ムのどちらによるものなのかは不明です。凛之介器用なやつだな。そして、レ夢ムの持っているお払い棒も凛之介によって作られていますよ。私よく思うんだけどお払い棒って結局どういう時に使っているものなの？お払い棒はその名の通り役を払う時に使うものなんですが、意外と複雑なものです。神社に行くと、神主さんが白いギザギザの紙が先端につけられた棒を手に持っている姿を見たことがあるという視聴者さんは、多いのではないでしょうか？実はお払い棒の大きさは90センチから100センチくらいの大きなものや、30センチくらいのものなど様々です。レ夢ムのお払い棒もめちゃくちゃ伸びてきてるしな。また、実は神主はお払い棒を適当に振ってるわけではありません。振り方にも決まりがあり、お払いするものや人に向かって左右左と順に振って使用するのが正しいやり方です。なおレ夢ムについては例外とする。お払い棒を振ることによって、対象に集まっていた悪い気がお払い棒に移ると言われています。ただし、神社によっては振り方に違いがある場合があり、左右中のと振る神社もありますね。そんなお払い棒をレ夢ムは接近戦の道具として使っています。格ゲーではお払い棒でアタックしたりしているぜ。また有名なところで言うと妖怪となった駅舎をお払い棒で頭からかち割るというなかなか容赦ない使い方をしてます。ちなみにお払い棒自体は、凛之介に作ってもらってるものなので、特別な力があると思われません。おそらくレ夢ムの身体能力か、霊力で駅舎をスイカ割りかのように真っ二つにしていますね。駅舎の消滅をスイカ割りで例えてあげないで。とはいえ、マジでラスボスよりもラスボスじみてるぜ。また東方鬼神城にて、白霊レ夢ムが使用できるスペルカードである、陽気無慈悲なお払い棒というものがあります。時期選択時に陽気お払い棒を装備したレ夢ムを選ぶことでボムとして繰り出せることができるんだぞ。巨大化したお払い棒を左右にぶん回し、触れた敵を殴りまくる技です。物理攻撃なのでリーチは短いのですが、その分威力はまさに無慈悲の一言です。これでワカサギ姫とか神妙丸が殴られていると考えたら無慈悲にも程があるな。間違いない。そういえば、なんで鬼神城だけしか使えないスペルなんだ？鬼神城では前回紹介したカゲロウのような普段はおとなしい妖怪たちの暴走とともに、時期たちの武器が容器と化して、勝手に動く異変が起きたからですよ。なるほどな。異変の影響で道具が暴走したからか。そういえばレ夢ムといえば針も使うけど、針についても教えてくれよ。レ夢ムが時期選択の時に針装備のことをパスウェイジョンニードル、または風魔神と言います。このパスウェイジョンニードルを装備した白霊レ夢ムのことから針巫女と呼ばれることが多いですね。脇巫女やら針巫女やらロゼッタ&巫女とニックネームが多くて羨ましいですよ。いやロゼッタ&チコね。ちなみに針の大きさについてなんですが、よく書かれる必殺仕事人のような手軽な針ではなく、漫画を見ると長さが酒瓶並みのでかい針を操っています。いや、物騒すぎるだろ。あんなん当たったら即死だぞ。これならホーミングアミュレットもザブ
布団サイズでも不思議はないでしょうね。幻想郷の弾幕があまりにも狂気すぎるけん。また放った針は、一定距離飛んだ後霊夢の手元にワープすると言われていますね。霊夢の霊力が宿ってるから特殊と言われています。昨夜のナイフは、わざわざ時間を止めて回収しないといけないのに霊夢の針は戻ってくるのかよ。これ聞いたら昨夜どう思うんだろう？回収した後に背中に落書き貼り付けてるから別に問題ないですわ。こっちの方が狂気だった。そしてなんとこの針の整備士は凛之助ではなく、たたらこ傘が行っています。おいおい、たたらこ傘といえばナスみたいな傘を持ってるやつだよな。掘り下げる特徴そこ？東方茨河線27話で、2月8日に白霊神社へ訪れた小傘が、霊夢の所持している針を新調するというエピソードにおいて判明しました。2月8日はこと8日という節目の日で、神様の力が弱まり、針供養を行う日だと言われていますね。ついでに一つ目妖怪がよく出る日でもあるようです。針に関しては霊夢曰く、お札は能天気にはこう雨や風にも弱いので針を武器にしてるとのこと。確かに針なら雨でもしっかりと飛んでいきそうだな。マリサ曰く、霊夢の針はカナコやレミリアといった力のあるものの血を吸ったことで曰く付きのマジックアイテムになるとのことで欲しがっていますね。またここでマリサは里の鍛冶屋に顔が利くらしいことが分かったのですが、実家にいた頃からのつながりがあるのでしょう。もともといろんなところに顔出しているからかもだけどな。それにしても、あの小傘が鍛冶仕事が得意というのはびっくりな特技ですよね。本当に小傘が鍛冶できるなんて意外すぎるぜ。しかも満面の笑みで依頼を受けていて小傘の純粋な性格が滲み出ていました。ちなみに小傘が鍛冶が得意なのは、名前の由来の一本だたらが鍛冶師と繋がっているからでしょう。作中では、一つ目小僧は鍛冶をする妖怪と説明してるのですが、愚問駆除での記述から一つ目一本足の妖怪一本だたらにあやかったとする説が濃厚で、この妖怪は鍛冶の神、天の間一つの神の霊落した姿とも言われています。たたら吹きと呼ばれる日本古来の成功法も存在していて、小傘の意外な鍛冶スキルもおそらくこれらにちなんだ設定だと思われますね。また、鍛冶の神と赤眼との関連はギリシアの巨人であるキュクロープスにも関係があるのですよ。ああ、ドラクエとかで出てくる怪物だよな。鍛冶仕事で見事に霊夢たちを驚かせた小傘ですが、納品した針で早速ピチュられていますね。霊さんやっぱり面白すぎるでしょ。それを見て面白いというところ親子だね。そして霊夢の武器といえば、やはり怨霊玉を忘れてはいけませんね。ゲームにおける白霊霊夢の装備の一つ、怨霊対極図模様の球体。作品によっては、複数個現れたり、一つしかないような扱われ方をされることもあります。旧作東宝では、白霊神社最大の秘宝とのこと。旧作の最強キャラのミマによれば、白霊の血統である霊夢しか扱えないようです。霊力がこもった不思議な鉱石でできた玉とされていますね。そしてオプションとして弾幕を放ったり、地霊伝では八雲ゆかりが遠距離通信機能付きのものを用意してくれました。通信機能もあるなんてめちゃくちゃ便利アイテムだな。ついでにとゆかりがご飯が炊ける機能もつけてくれました。いやそんな機能つけてるはずないよね。一見するとただの玉であり、とても武器とは思えないのですが、白霊の血筋が使うと底知れない霊力を発するようですよ。正体不明の玉ですが強大な霊力があるため、何かの霊魂が宿っているか生命体であるようです。つまり、お空のように神が宿られているのかもしれないってことね。そう、霊体や魔性のものは、怨霊玉のような霊力のある武器で飲み倒すことができるようですね。使用者の力に影響され、それを吸収していくようです。満ち足りればその究極の力を放出し、元に戻り再び吸収を始めるようですね。なるほど。ということは異変後は怨霊玉に霊力が吸収されているから大変だな。だから、日頃から無気力にお茶をすすってるだけだったり、のんびりしているのかもしれませんね。また東方神霊廟霊夢エンディングでは生涯枠、霊夢の力であるお札、怨霊玉、霊界トランスはタオそのものらしいです。タオは中国哲学上の用語の一つで、人や物が通るべきところであり、宇宙自然の普遍的法則や根源的実在、道徳的な規範、美や真実の根元などを広く意味する言葉のことだぜ。邪戦とはいえ1000年以上仙人として鍛えてきた聖画が霊夢の力に惚れ込んで、なんと弟子入りしようと強いるほどなので霊夢の霊力は底知れないものがあるようです。この感じだと、怨霊玉は霊力が多い霊夢には使えるが、他の者が使うと霊力が吸収され続けて、死に至ることもありそうだな。また東方旧作のバッドエンディングでは、怨霊玉が大爆発を起こしたり、地球を消滅させた後、背景に霊夢と嘘という赤文字が現れます。そのバッドエンディングホラーすぎでしょ。風魔録のグッドエンディングでは、源氏により、白霊の力とは怨霊玉の真の力を引き出すためのものであると説明されていますよ。真の力は、高機動タイプでは匂いを選べる放火剤、防御タイプでは甘みを食べても太らなくなる力、攻撃タイプでは餌やトイレなどの世話が不要な猫となりますね。グッドエンドとバッドエンドの差がバグってんな。私なら甘みを食べても太らない防御タイプがいいですよ。霊夢さんそもそも甘みを買うお金ないよね。3月生第3部第17話では、怨霊玉が
白麗神社の神体であることが示唆されていますよ。めちゃくちゃすごい情報だぜ。ということは、やはり陰陽玉には神が宿っている分社のようなものでしょうね。一体どんな神様が宿っているんだろうな。噂では宇宙を創造した神様らしいですよ。陰陽玉であるゼウスをゲットだぜ。それではここからは、霊夢のバランス崩壊すぎる能力について解説していきますよ。霊夢の能力といえば、空を飛ぶ程度の能力だけど、名前を聞く限り強いというより補助能力じゃないのか？確かに一見名前を聞くと、空を飛ぶだけって思ってしまいますが、実はそんなことありません。霊夢の能力は空を飛ぶこと、つまり無重力なのです。地球の重力も、いかなる重圧も、力による脅しも、彼女には全く意味がないのです。つまり、重力を操る能力ってことか。私一度100倍重力でトレーニングしてみたいと思ってたからお願いしたいです。カプセルコーポレーションに相談しに行け。この能力は身も心も、幻想の宙をふわふわと漂う不思議な巫女そのものですね。相手がどんなに兄弟だとしても、彼女の前では意味をなさないとのこと。ちなみに旧作では、自分で空を飛ぶことができなかったのですよ。もしも空を飛ぶ場合は、ゲンジーに乗って空を飛んでいたもんな。Windows 版の初期の頃は、やっと飛行ができるようになったということを示しているのではと思われますね。とは言っても旧作を考慮しているため、関係ないかもですがね。この空を飛ぶ程度の能力を最大限に活かした霊夢のスペカが無双転生。初出は東方栄夜章にて白霊霊夢が使用したラストワードだぞ。それ以降にも東方飛蒼天や東方飛蒼天速、東方蜃気楼に霊夢のスペルカードとして登場しました。この技はラストワード、つまり最終奥義なだけあって色々と究極なのです。無双転生は、ズンさんによれば、色々と究極奥義。霊夢はありとあらゆるものから宙に浮き無敵となる。もしこれが遊び時間制限付きでなければ、誰も勝つことができない。とのこと、霊夢の能力があまりにもバランス崩壊すぎるぜ。このスペルカードは説明からもわかるように霊夢に攻撃は一切当たらない耐久タイプで、弾幕ごっこの勝負としては一定時間逃げ切ればこの技は終了しますが、これはマリサがこの技に名前とスペルカードの形を与えたからこうなっているだけのようですね。いわばハンターハンターのネテロ会長の百式観音を無敵状態でずっと放たれている感じですね。それ絶望感しかないだろ。またグリモワールオブマリサからマリサ曰く、完全に霊夢に触れなくなるとのこと。霊夢は目を閉じて弾幕は敵にめがけて自動的に射出されるようです。またマリサは霊夢の究極奥義で、私がスペルカードの名前を付けて遊びにしてあげた。そうでもしないと勝ち目がない。と言っていますね。本当に無茶苦茶な強さだぜ。霊夢の転生の才能が伝わるな。さらにそれだけではなく、霊夢には幸運、直感を持ち合わせています。特に異変解決時の直感は非常に優れていて、手がかりがなくても勘に従って動けば真相にたどり着いてしまうのです。その直感ってたまたまじゃないのか？東方暴月賞では、あのコウマ館の主人レミリア・スカーレットも称賛するほどの直感なので本物でしょう。また東方降臨堂で発覚したのですが、霊夢は霊魂を見ることができて、マリサや凛之助には見ることができませんでした。さらに本気を出せばチンチロで負けなしの幸運で、マリサを圧倒していますね。班長のイカ様より強いじゃん。そしてまたぶっ壊れ能力を新たに書籍にて身につけました。その能力は神下ろしの能力と言います。降臨堂終盤、また暴月賞序盤で修行して身につけた能力だよな。そう、この能力は祈祷することで心霊の力を借りることができるのですよ。ちなみに、3月星や暴月賞では謎の言語で書かれた呪いあやを唱えて刺激していますね。これは大妖怪悪魔ゆかりが直々に修行してもらえ得た能力です。もしも、ゆかりについて気になる方はこちらを見るといいぜ。またはたつきより姫の心霊をよりつかせる程度の能力とよく似ていますよ。霊夢が下ろした神を一つ解説しますね。暴月賞17は27と2分の1の罠では大間月日の神を下ろしていました。東方界でもトップクラスの実力を誇るより姫相手に昨夜、マリサ、レミリアと次々に敗北していく中、最後に出てきたのが霊夢だったよな。そこで下ろした神様が、この厄災の神大間月日の神です。この力でより姫もひるませたので、あのマリサもすごいぜ。まるで倒すべき妖怪みたいだ。霊夢がと親友を称賛していました。ライバルを褒めるマリサはやっぱりいいやつだな。より姫は霊夢の攻撃をすべて切り払うことになったのですが、痺れを切らした彼女が下ろした巫女姿の神様伊豆の目で汚れをすべて抹消しています。ちなみに霊夢は伊豆の目の存在を知らず、より姫に勉強不足ねと指摘されていますね。しかし霊夢は今回悪いのは私たちじゃないの。神様などじゃなくて妖怪相手じゃないと、との力じゃないこともあって本気を出している感じではありませんでした。霊夢のやる気次第では、リアルでトップクラスに食い込みそうだぜ。霊夢の能力と武器を学んで、改めて強さがよくわかったよ。視聴者さんが好きな霊夢の武器があれば教えてくださいね。それではここまでご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。